oh we'll god ハジめさせてもらうぜさあ、全力でかかってこいイ。ROMON! ファイ 任務、遂行します命の保証はできないわよまたか もうルーキーじゃないってことを教えてやるぜ血のたぎりを感じる r u 1 レッツゲー 新打ち登場でねお手並み拝見といきますか<タッ> 久しぶりだなサウスタウンヒーローさんよイギリスあたりで妹さんと静かに暮らしているのかと思ったのにまたこっちに戻ってきちまったのかビリーできりゃ俺だってそうしていたかったぜだがよどこの馬の骨ともわからねえ奴らがキングだなんだってサウスタウンで騒いでるらしいじゃねえかそれを聞いたらどうにも我慢がならなくってよ今でもギースに忠義立てしてるのか <laughs> お前らしいな どの口で言ってんだ、てめえてめえがそういうこと言うんじゃねえよぬけぬけとそいつらにもおとし前はつけてやらなきゃならねえがまずはてめえに挨拶しとかねえとなオッケーカモン今日こそぶっ殺してやるぜ

てめえがののと生きてやがるんだよキス様を死に追いやったてめえがこんちくしょうもうよせビリーお前が今生きているのは何のためだ死んだ人間の仇討ちのためじゃない妹さんのためだろうせえてめえが俺に説教すんじゃねえ親父の敵討ちのために生きてきたてめえが今さ偉そうな口を叩くんじゃねえよ それもそうだな。俺はてめえを許さねえ。絶対に許さねえ。いつか必ずてめえをぶっ殺してやる。ああ、いつでも相手になってやるよ。よ多分お前の相手をしてやれるのは俺だけだろうからな。分かったふうなこと言ってんじゃねえ。てめってれい。しゃあ。 まさかあんたが次の対戦相手なのかどうやらそういうことらしいわお手柔らかにねミスター・ボガード俺を知ってるのかいえー、っとルイーゼマイーマリンクよこの大会に出場している人間であなたを知らない人なんているのかしら知名度と強さは無関係さ 毎回びっくりするようなルーキーが飛び出してくるのがキング・オブ・ファイターズだどうやらあんたもその口らしいなできれば出場したくはなかったわ今回の出場を最初で最後にしたいわね何か訳ありかだが勝ちを譲る気はないぜ結構よ伝説の狼を倒して私は 先に進 READY! 私にも、サキニスマナケルバナナイリ FIGHT 消えちまった逃げたのだよさすがに都合よくここで始末させてはくれないらしい誰だあんたが最後のお相手ってわけかいああ君の対戦相手であると同時に今大会の主催者でもある。 クシエルを滑る闇の爪ジバートマト見知りおいていただこうクシエル確か前回はメフィストフェレスってギャングが主催者だったがひょっとしてメフィストフェレスもクシエルこの星の闇を支配する秘密結社アデスの株組織の一つ根は同じということさやれや キングオブファイターズを開催しようって連中にはろくなのがいないなそれであんたら一体何が狙いなんだ我々には強靭な肉体が必要でな、ね、いこの大会を開催したのもそうした肉体の持ち主である格闘家たちを一度に集めるためだったのよ。強靭な肉体伝説の狼と呼ばれた君の力歓迎すべからざる者が 我々の新たな器となるにふさわしい肉体だ器だってどういう意味だそれを知る必要はない君はただ多くの可能性を秘めたその肉体を私に差し出せばいいだけだ訳もわからないまま黙って殴られるのを待ってるほど俺はお人よしじゃないんでね これでも結構修羅場くぐってきてるんだそれなりの覚悟でかかってきなあがいてみるかね来るがいい小さき星の弱き者よランワンファイト

Suck <ー>成熟な生命と言 伝説って柄じゃないがどうだい俺の拳はさすがだなまさかこの星の人間に敗れるとは思わなかったよどういう意味だいまさかあんた実は宇宙人だとか言うんじゃないだろうなさてどうかな今はまだ秘密ということにしておこうか っちも消えやがったあの女といい今の男といいつくづくおかしな連中だぜしト<ッ>やってくれるぜふうあ危なかったぜベリーヘイどうした 何かあったのか何かあったのかじゃねえだろう、うん、勝ったんだろうテリー。まあ、テリーにそう簡単に負けてもらっちゃこっちが困るからな。よく言うぜ。次はぜひとも決勝で戦いたいもんだな、ルーキー。じゃあ、どうせ俺は途中で負けちまったよ。 そうねるなってさあ帰ってお前の手料理を食わせてくれよ腹ペコなんだどうしたんだ2人いやちょっと知り合いに会ってな。知り合いああ昔の俺によく似た過去に囚われてる頑固なやつさ